皆さんこんにちは。こんにちは。私はメディアマジック株式会社代表の中須直子です。多くの企業の中から本日こうしてメディアマジック株式会社の会社説明会に来ていただきまして本当にありがとうございます。エキスポの時に聞かれた方もいらっしゃるかもしれないんですけれども、メディアマジック株式会社は今年のこの4月で20期を迎えます。20期を迎えるということは設立してからちょうど20年経ったということです。多分皆さんの20年前というのは、1歳2歳という赤ちゃんの頃だったかと思うんですけれども、その頃にできた会社です。皆さんは会社ということに対して企業の使命というのはどういうものかって考えたことありますか？会社っていうのは私の大学時代に学んだ言葉で Going Concern っていう言葉があるんですけど、企業は永遠に永続するっていう過程という意味なんですね。企業が持っている使命というのは存続すること、継続することです。ただそれをずっと継続していくっていうのはすごい難しいことで、今いろんな会社がどんどん設立されてはいってるんですけれども、5年経った時、10年経った時、どれぐらいの会社が残っているかというデータがあるんですけど、5年後で 85%、10年後で 93% の会社がなくなっているというデータがあります。それだけ会社が継続するということは難しい。じゃあどうして継続をしていくのかってなった時に、常に同じ場所や同じ視点に立って物事を考えていたのでは継続することは非常に難しいです。会社の私たちもそうですけれども、時代の変化がすごい激しくって、この業界特になんですけれども、そういう変化に対応しつつお客様からずっと、皆さんにシステムを預けたいなっていうような、安心感とかそういうものを持ち続け存続していくというためには、私たち役員や社員含めて一人一人の努力というのはすごい大切になります。で、今までもそういう社員の一人一人の努力と、みんなでプロジェクトを協力して成功させたり、製品を作り出したり、そういうことでうちの会社も継続してきたと思っています。で、言ってみれば1000人いる会社ではありませんので、社員一人一人の力ってすごく大きいんですね。うちの会社の一人一人が何かをすれば会社にどんと響くぐらいの、そういうような会社です。規模です。で、会社の規模という話があったんでちょっと前にも出てますけれども、私はこの会社を作る前に、日本 IBM という会社にいました。日本 IBM はご存知そうですかね。聞いたことありますかね。IBM という会社にいました。で、IBM という会社で、SE として、プロジェクトマネージャーとして、支援者としてという形でいろんな業務に携わってきて、その後に独立をして、でこの会社を作っています。ですので、大企業のいいところ、中小企業のいいところ、悪いところ、そういうことはよく分かっているつもりです。で、中小企業のじゃあいいところって何なんだっていう話なんですけれども、今言った一つ、一人一人の力がすごく大きく響きます。やりがいがあります。で、お客様にすごく近い場所で作業ができます。お客様に直接向き合える、そういう環境です。そして大企業だと何かやりたいって言っても、じゃあ倫理をどうしてっていうのがあるんですけど、やっぱりやりたいっていうこと、そのチャレンジ精神に対して前向きにトライをしていける、そういうのが中小企業の良いところだと思ってます。でもちろんデメリットもあります。もちろんデメリットもありますけれども、今の少なくとも、いろんな企業、そのシステム会社以外の企業ですね、日本の企業システム、そういうのを支えているのは少なくとも中小企業にいる技術者、開発者が支えているということだけは、確かに言えます。大企業の人たちだけではできない、一人一人がメンバーとして作って支えているのは中小企業の技術者だと私は自負しています。私も説明が途中入ったんですけれども、設立は先ほど言いましたように1995年の4月に設立して、2012年に私は社長の方に就任しています。今、前に出ています
営理念に沿って進んでいます。まず1つ目、私たちが提供する情報サービス、この情報サービスを通して豊かな社会の実現に貢献していきたい。まずこの業界ってすごい変化がやっぱり激しいんですね。常に勉強して情報を集めて技術を先取りして、その中で取捨選択をして長く続けられる価値のある製品サービスを創造していく、これが1つ目の理念で、そのサービスを提供することによって社会の人々が潤う、そういう努力をしていきたい。1つ目です。2つ目、私たちはお客様が期待している以上の価値を創造することを目指していきます。お客様というのはシステムを使われる企業の人、それから一般エンドユーザー、一般のような人ですね。そういういろんな人がいるんですけれども、そのお客様がよかった、助かった、使いやすいな、そういうことの喜びを企業として個人として非常に喜びとして感じて、常に最善の品質でサービスを提供していきたい。ここに一つキーワードがありまして、常に最善の品質。実はもうこれは設立当初から我が社は品質というものにすごくこだわっています。品質をね、守るというのはすごい難しいことで、よく銀行の単位が止まりましたとか、何かのシステムがこの間消費税でスーパーのレジが止まりました、そういうことありますよね。本来あってはいけないことなんです。普通はシステムを作ってテストを重ねて、そういうことが起こらない状態でお客様に提供する、この品質、それがシステムの品質なんですけれども、この品質を重視しているのがうちの会社です。おかげさまで20年今まで、一番よくやっぱりお客様から言っていただけるのは、メディアマジックさんは品質がいいからねというふうに言っていただいています。これは、これからも守っていきたい一つの大きな指針です。ただ、そういうことをやっていく上でも一人一人の力だけではやれる範囲が決まっているので、我が社ではやっぱりチーム、みんなの力を合わせて一つのものを作り上げていく、いろんな考え、いろんな技術を持った人たちが集まって、いろんな角度からサービスを提案していくということを重視しています。そして3つ目、その一人一人の個人の能力を最大限に生かしていきたい。私たちは、大企業のように知名力、財力とか知名力があるわけではないんです。なので財産というのは皆さん一人一人、社員一人一人が財産になります。この一人一人の力を、常に向上させて、みんなが技術力を磨く、識力を磨く、そして仕事に対して使命感や責任感を持って業務に当たれる、そのための環境、それを私たちが、実現していきたい。環境や組織ですね、を実現していきたい。ただ、皆さん一人一人個人には会社での生活以外にも個人の生活もあります。やはり個人の生活がある程度充足していないと仕事にも影響が出てくるので、その一人一人の、皆さんの生活、それを尊重して豊かな心を持って会社に貢献するという姿勢で臨んでほしい。これが、3つ目の私たちの経営理念となっています。この経営理念に基づいて会社では長期計画、10年、それから中期計画というのを立てています。で、今から前に移しますのが今の中期計画の骨子です。4つあります。1つ目は先ほど言いましたように一人一人の力、それが集まってチームとなって会社の力、これはもっと広げようと思うと、他の中小企業、同じような業務をやっている会社さん、こういうパートナーシップも非常に必要になってきます。先ほど言いましたように、品質面、それから技術力でもある程度評価を、いただいている部分がありますので、そこを、もっとどんどん推進して、大きくいけば関西の IT 企業、IT の中小企業を牽引していく役割を担っていきたいというのが1つ目になります。2
つ目、中小企業向けパッケージ化。今まで20年という長きにわたって培ってきた業務知識、これを使って業務のパッケージ、または、今言っているような、スマホで使うようなシステムのパッケージ化っていうものを、この3年ぐらいで作っていこうとしています。で、開発というのはさっき品質という言葉を言ったんですけれども、一生懸命作れば開発が生産性が良くなるわけでもないし、品質が上がるわけではないです。そのためにはいろんな要素も必要になってきます。私たちが開発の生産性と品質を上げるためにフレームワークっていう言葉を聞いたことありますか？あります。システムを作る上で基盤となるようなものなんですけれども、独自のフレームワークを作成しています。ストラッツとかシーサーとか、あまり今聞き慣れない言葉かもしれないんですけれども、そういう市販であるいろんなフレームワークがあるんですけれども、私どもは独自で MMF というフレームワークを作っています。これ Java のフレームワークです。ネーミングはすごく単純でメディアマジックフレームワークの略なんですけれども、今は MMF3 というバージョンで、その MMF3 という Java のフレームワークを使って少しでも開発の生産性とか品質を上げようというような努力をしています。あとパッケージ化ということと別に新規ビジネスというのも最近ここ進めている話で、今はホットペッパービューティーとか使われたことがありますかね。ネットでお店探して予約して時間予約してお店に行く、そのシステムを個別でお店ができる予約システムというのをパッケージを作って今お客様に提供しています。予約、今使っていただいているのはメールの予約。メールって、実際どういうような爪に何を載せてとか、何時から何時で予約してっていうようなことがあると思うんですけれども、その予約のシステムというのを、ネット上で提供しています。で、今はそれを展開していくということと別に別の案件を立ち上げていこうという形で、みんなでアイデアを出しながら進んでいます。で、4つ目、これが、今まさに進めているところなんですけれども、私たち20年間会社をやってきて、やっぱりシステム開発の範囲っていうのが、お客様から、システムの要件を聞いて開発してお客様に納めるっていうところだけだったんですけれども、今やっぱり皆さんスマホを持ってタブレットを持ってどうしても画面を見た時に、なんかこうダサとか見にくいなみたいな画面もあると思うんですね。やはり皆さんの目に触れる部分っていうのは、すごくデザイン性が重視されてきています。そういう意味では今まではそういうのはデザイン会社さんに頼んでというようなことが多かったんですけれども、そのデザインも含めてやっていきたい。それから、お客様にシステムを納品するということはハードな機械がいります。そういうハードな機械とか、それをセットアップするインフラと言われるんですけれども、そういうものも全てお客様がメディアマジックに頼んだといえば全てがうちの中で実現できるっていうワンストップを今目指しています。フロントからバックヤードまで、今言った皆さんが目に触れるところから最後お客様が運用できるそこまでを全てをうちの会社の中で賄っていきたいという骨子、この4つの骨子で今、毎年の実務を行っていっております。じゃあこれを実現するためにはどうしたらいいんだというところで目標を掲げていまして、現在が、今日時点で契約社員34名の体制になっています。6月にもう1名増えて35名、これを3年後に50名に持っていきます。で、50名になったところで、リアル目標6億という目標を持っています。この目標を達成するためにはどうしてもやっぱり体制強化が必要なんですね。その体制強化の、という意味で今回の皆さんのこの新卒採用を行っています。で、実際のところ、じゃあ本当にこのフロントからバックヤードまでいけるのかっていうところなんですけど、去年、
ちょうど中東の入社なんですけども、もう後ろにちょっと今いますけれども、ウェブデザイナーの、ベテランのウェブデザイナーの丸岡さんに入ってもらって、今はデザイン系のうちの会社の中でできるようになっています。それから、未経験なんですけども、今日入社の人が1名いまして、その人が、インフラを目指して入社されてきました。という形で、どんどんと仕事の幅が今広がってきているところで、皆さんの活躍していただける仕事の幅としては非常に幅広くなっていっているのではないかなというふうに思っています。あとですね、皆さんにシステム開発という仕事がどういう仕事なのかっていうことは今から、大沢の方から詳しく説明がありますけれども、まずは皆さん大きな夢を持ってほしいですね。システム開発って例えばたった一人が作ったシステムでも全世界に広がることがあります。全世界にユーザーができることもあるし、みんなで力を合わせて作ったシステムが社会生活基盤、例えばガスだとか電気だとか、そういうことを支えていくシステムの基盤を支えることもあります。で、若い皆さんのアイデアから生まれた商品がひょっとしたらっていうすごく大きな夢を持てる仕事だと思っています。なので、今からシステム開発の詳しい話はありますけれども、まずは一つ大きな夢を持っていただきたいと思ってます。で、先ほどうちは20周年迎えますと言いましたけれども、10年後には30年迎えます。もちろんそうですよね。10年経ったら企業の寿命30年説っていうのがあるんですね。普通企業は大体30年ぐらいで上っていって衰退していくと。で、なぜかっていうと、よくある説が30歳で独立した社長が60歳を迎えて衰退しているということは後継者がいないということですよね。私は、10年後このメディアマジックがもうこの会社を引き継いでいきたいと思えるように会社にすることが使命だと思ってます。ただその10年後にこの子たちに頑張ってほしい、この人に今後会社で背負っていってほしいと思える気概がある人、それは皆さんにかかっています。そういう人たちを私たちが今求めていると思ってください。で、あとですね、今、いろいろと説明してきましたけれども、システムの仕事ってすごい時間が長いんですね。徹夜があったり土日もやっぱり、お客様の納品前には出てきたりとすごく大変なところがあります。で、そういう中で常に前向きに明るく楽しく仕事には従事してもらえるように私たちは最善を尽くそうと思ってます。ただ楽しいこととか楽なことばっかりではやっぱりないです。で、そんな中自分の目標を常に持って前に進んで、そして仲間とそれを共有して実現していくっていう、気合、根性、頑張り、それを持っている人たちが私たちの求めている人物と思ってください。で、今日、会社の説明を今から全部聞いて、家に帰って、これを皆さん持ってらっしゃると思うんですけれども、もう一回じっくり見てもらって、で、この言葉ですね。さあ始めよう、一緒に始めてみようと思われたら、ぜひともまた、私たちの門を叩いていただきたいなと思っております。長いちょっと時間オーバーしたんでちょっと焦ってますけれども長い時間ありがとうございます。